これよりバーチャロイド基本操作の補習授業を始めちゃいますよ。それじゃあ補習内容を説明していくですよ。まずは8方向への移動練習からですね。今画面で動いているロボットバーチャロイドを操作して戦うのがバーチャロの基本です。移動したい方向にを入力することでバーチャロイドを動かせます。バーチャロイドは前後左右だけでなく右前や左前など斜めに移動することもできるんですよ。ほう、下に入力すると交代します。急に反転することはできないので注意してください。トーマ様を入力している間はずっと移動します。入力をやめればその場で止まりますよ。次は旋回の練習です。旋回とは視点を左右に動かすことです。ほう、左右どちらかに入力することでバーチャロイドが旋回します。旋回できるのは左右のみです。上下に視点を切り替えることはできませんからね。ほう、入力している間はずっと旋回します。入力をやめれば止まりますよ。とっさに向きを変えられない点は移動と同じですね。次はダッシュ操作ですね。ダッシュで素早く動くと相手との距離を詰めたり離れたりいろいろできますよ。ちなみにバーチャロイドのダッシュは無制限、何度でも出すことが可能です。なら連続して出しまくったら最強なんじゃ。ダッシュは停止時に隙が発生するのでそこを突かれてフルボッコかと。ですよね。世の中そんなに甘くないってことだにゃ。それでは操作説明に移りますよ。で、移動中にを入力することでその方向に向かってダッシュしますよ。2つの入力を同時にする必要はなく移動をしつつ後からダッシュを入力すれば大丈夫。ダッシュは一定時間持続します。ダッシュ後は完成で移動できるので慣れたら楽ですよ。移動と同じように斜めへのダッシュももちろん可能なのです。ダッシュはバーチャロイドの操作で一番使いますからしっかり覚えておいてくださいね。そういやダッシュで壁とかにぶつかったらどうなるんだ。衝突で止まることはないからそのまま壁に沿って動いていくぜ。ちなみに正面へのダッシュ中は少しだけ向きを変えられたりしますよ。次はジャンプ操作を習得しますよ。ほう、入力することでバーチャロイドをジャンプさせることができます。ジャンプ中にほう入力することで空中で移動できますよ。ジャンプは最初に入力するだけで一定の高さまで飛んでくれるのでずっと入力し続ける必要はないです。またジャンプ中にダッシュすることも可能です。ジャンプの上昇中にとを入力することで空中ダッシュができます。この空中ダッシュはバーチャロイドが上昇している時しか使えないので注意してくださいね。段差から降りる最中の空中ダッシュも不可能です。では実際にジャンプと空中ダッシュを試してみましょう。ラウンド1ゲットレディやっ！やっ！やっ！はい、お疲れ様です。空中での操作もクリアですよ。